乃木坂の皆さん、乃木乃木乃木ロックの学園行ってきました。お、カモン。始まるまでは、乃木坂がロックと思ってましたが、うん、開始直後に、そんな思いはどこかへ。ロックの名に恥じない、魂のこもった全力のパフォーマンスと、観客の熱に、これがロックだよな、と納得。また、最後には2期生の堀ちゃんがサプライズ登場し、バレットの初披露も、はい、甘く危険な香りが漂う曲、ダンス、ステージで、一発で好きになりました。いやめっちゃ楽しかったな。最高の夜だったな。来月の武道館ライブも期待しています。おー、ありがとうございます。嬉しいですね、こういうの。すごい、わざわざ熊本から来てくれはったんですかね。ね、そうだ ね、すごい遠いのに。ありがたい、ありがたいです。ありがとうございます。この時じゃあミオナは初披露だったけど、はい、どうでしたか。すごい緊張してました。うん、でも、うん、舞台袖からずっと一期生の方のパフォーマンスを見てたんですけど、うん、すごいキラキラしてて、うん、幸せだなって思いました。嬉しい。うん、なんか泣きそうになりました。本当に。サイレンはどうでしたか、ロックの学園。ロックの学園、楽しかったです。楽しかったですか。でもなんか、うん、久しぶりだったんですよ、私、ライブ。うんうん、緊張しましたね。緊張した。うん、確かお客さんとね、距離が近いってやっぱりドキドキしちゃうよね。ドキドキしましたね、うん、本当に。うん、あと、MC の間で今までやりたかったことをやったんですよ、ずっと。うんうん、プッツァヘンズ。あ、プッツァヘンズ。そう、うん、それを、なんか一番最初の、ほんとライブをまだやってない時に、うん、なんか煽りの練習しようみたいな話になって、メンバーと、うん。で、煽りって言ったらどんなんだろうねって話になって、それが出てきたんですよ。うん、びっくりしたもん、MC の時。サイリンどうしたのと思って。で、それをもうずっともう2年ぐらい前、2年ぐらい前から、これずっとね、やりたいね、やりたいねって、いつかライブでやろうねって言ってたんですけど、うん、あんま乃木坂らしくないじゃないですか。確かに。なんか、ヒップホップな感じだもんね。そうそう、ヒップホップだ。うん、ヒップホップのらしくて、あれ。ちょっと変だ。みたいな。あ、そうそうそう。それをやりたくて、で、やっとできたんですよ。そのロックの。じゃあ、ロックだから出しちゃえみたいな。そう。ロックじゃないけど、実際。最初、うちらはロックって勘違いしててずっと。で、これやろうって言ってたら、マネージャーさんに、お前らそれはロックじゃなくてヒップホップやぞって言われて、で、みんなショック受けたんですけど、もう強行突破してやりました。ちなみにそれを一緒にやりたいなって言ってたのは誰なの？マイアンとイクちゃん。おー、すごいことになりそうだね。その3人で、やっぱ煽りって言ったらこれやろうって話になって、やったんですよ。特にイクちゃんがそれに絡んじゃうともうすごそうだね。すごいですよ。もうイクちゃんもう美声ですから、あの子。もう王のね、声がすごい。ビブラートかかっちゃう。そうなの。そう、一人もうすごいリサイタルみたいになってた。楽しかった、本当に。でもあれ楽しかったよね。盛り上がったし。盛り上がった。またどっかのライブで出してみたいね。うん、プチョヘンズアップ。そうなの、ね、やりたい。うん、あれね、でもね、やっぱみんなね、ちょっと気づいてくれる人と気づいてない人ね、うん、半々ぐらいいたんですよね。ああ、うん。乗っていいのかなっていうとこ人もいたよね。ちょっと手上げかけみたいな。そういう時にちょっとね、あ、ごめんなさいってなっちゃう。